はい、どうも、まっちゃんねの、まつです。こんにちはー。はい、本日の企画。水場でも、噛んじゃった。本日の企画。水溜りボンドにペヤング勝て。水溜りボンドさ、とりあえず好きなんですよ。超好きなわけ。だけど、なんか、まあ、さ、水溜りボンドさんと言ったら、まあ、これしかないかなって思いまして、私、こちら、挑戦させていただきたいと思います。ちなみに、石、ノーマル食べるの人生初めて。今までの激辛くんたち本当にごめんな。私、アパレルで働いていた時結構早食いっていうか、めっちゃ食べるの早かった。たんですよ。だからワンちゃん勝てるんじゃないかなみたいな、うん、絶対決勝ワンちゃんみたいな感じの勢いと思いでいます。で、神田さんの記録がちょっとあんまり見つけれなかったんですけど、一番最新版のなんかやつで、ちょっと他の番組になっちゃうんであれなんですけど、他の方のコラボで1分23秒で食べきってて、トミーさんがなんか一番多分最短で36秒で、36秒は絶対無理だけど、1分はこ、ね、いかないと思う、私も。多分大丈夫な気がする。から、ちょっとこちらをね、本日は食べていただき、じゃ食べていこうと思います。よろしくお願いします。じゃあね、とりあえず作りますか。あ、レッツラガーディンまずチャンネル。とりあえず作るんだけど、なんか思ったんだけどさ、思ったことがある。髪型とか顔とさ、服装合ってなくね。舐めてんの？よくないと思わないの自分って思うけど、まあいいよ。そういう時もある。そう、割り切っていこう。私はこの前このペヤングの作り方を覚えた。ここにお湯を入れるもんだと。で、これは取ってお湯を入れるんだって。あ、お湯沸かしてあるから取ってくるね。はい、取ってきた。じゃあお湯入れまーす。お湯投入。いいんじゃない？よし。サーフのタイマー、3分のタイマーを開始した。なんか男モテない、あなた。どうした？まあ3分待ってる間、正直私余裕なんで生ハム食べて待ってます。マジでさ、ファミマにさ行くと絶対かかっちゃうんだって。多分もう生ハム5個分的な感じになっちゃってるわけ。マジうまいの食べて。うまっ。だから好きなものをさ飽きる前に食べちゃう癖があるからさ、見てない。うまっ。ほら、これですら1分30秒で食べてるからね。いけるんじゃない？とりあえずこれを湯切りしてきます。お焼きできたぞ。できた。え、いいんじゃない？うまそう。え、てか普通に美味しそうなんだけど、見て。え、じゃあ今から本気出していこうと思います。よし、じゃあいただきたいと思います。いただきます。はい。あー、緊張してきた。やばい。ちょっと待って。両利きでよかったと思う瞬間。よーい。ドン。記録 !2 分9秒。1分はこ、ねえ、いかないと思う、私も。1分はこ、ねえ、いかないと思う、私も。ねえ、ちょっとねえ、タイマーをさ、一応ここにずっと置いてて、1分の時点で、3分の2は食べきってたんですよ。で、いけるわと思って、なんか、神々ごっくんもちゃんとしたんですよ。で、1分15秒ぐらいで、ここに詰まって、苦しいと思って。で、そしたら、30秒過ぎちゃった。うわー、悔しかった。めっちゃ悔しい。けど、女の子にしては早い。
どうなの？私が女捨てすぎかな？どうなんだ？え、どうなんですかね？ちょっと、女の子で経験のある方はちょっといたら教えてほしいです。お願いします。え、ちょ、もう一回リベンジしたいからリベンジする。あー、ごちそうさまでした。はい、それではですね、水溜りボンドのファンの皆様、本当にその皆様、よかったら、高評価、コメント、チャンネル登録お願いします。叩かないでください、本当に。お願いします。以上、まずまずまず、まっちゃんでした。バイチョー。